座り方しながらケツ詰めてさっきはなかったのに冷てえがばっかりや蓋開けないで入れようとして。最後の汁自体がアジュバンド系の粘着剤の役割をするんですよ。だから海面活性剤みたいな意味合いでこれ今回は入れるんですけど、登録ないんでね、何にでもかけられるんですよね。はい、そうですね。めっちゃそうっすね。ちょっと死んだじいちゃんみたいな。私は運びやすいからこれなんかと思ったらまあ後で聞いてもらったらいいけど、一応その入れを一応はその1リットルのボトルで1丁分から2丁分やれるはず。ただ自分でやってみて思ったけどなかなかなくなんない。
回は最後の汁を使ってるんだけど、まあ、例えば自分の商売でっていう話であれば東京さんだったらアグロカネションのササラっていうのを絶対それだと3000倍で500ミリで1200円くらいの末端値なんでただこれがうまくいくとこれをちょっと胃持ちの大病性も上がったりするんですよ。これそれは苦手です。いや差し上げます。はい、ありがとうございます。出る前にでもちなみにやめとけ煙鉄なんて大丈夫です。で飲むときは2万倍にします。失礼な発言になったらご容赦ください。本当みたいな人が結構初めて聞いたら多いかなと思うんですけれども、乗り越えるよというか、それはもうやっぱり実演見せる。これはもうやっぱり販売店の仕事っすね。これはここで水デポやってるけど、福島ではうちの外注先の生産者の若手がドローンで RS のサポートしてるんです。海面活性がうまくなると、水面を結局そのササラでやった時は間違いなくなったんですけど、水面をササラの海面活性が覆っちゃうんで、藻が出れなくなる。青みどろが物理的にマルチ張ったみたいになっちゃって、それはまああの時がうまくいっただけなのかもしれないけど、サンプル数としてはそんなにうちみんな生産者に渡して、しかも大体は有償で渡してやってみてで行くんで、今のだと相手置いてあるのがその細胞の植物単位の細胞の感覚だとすると、それをピタッとくっつけたみたいにするんですね。で、ギュッと締まるから東北のしにくくなるはずだっていうので、これはうちのメンバーも北海道でも福島でもかぼちゃ苗だったりとか水筒の苗とかに全部かけて、かなりギュッとした苗になってていいっていう。静岡の方もマイナスになるとしたら水鉄砲やったのが無駄だったっていうプラスのやつしかないから、役割とそういうところだったんです。でそもそもカラーとかスラゴみたいにカタツムリとか育成の巻き貝が食べるのを死にますよっていう風になってるのやってみた鉄なんですよ。でこいつら腹の中に鉄入ると苦鉄に変わることでおかしくなっちゃうみたいで、育成巻き貝って全部ナメクジでも感じなので水面漂ってってイニが吸収してないところ意味ないんですけど、苗にもし散布してれば食べられる、染み込んだところで食べられる。ただ途中で補給が必要になるから、植え終わって10日とか15日経った時にこの処理をしなきゃいけないんですけど、まあこれ置いてあるのもあるんで、全部2000っていう形でこれとこれとこれと水筒の苗にかけてもらうと、これが
で今日の綺麗で来たで今日はあ、もうかけてもうなってるんですね。中央してあるやつね。ああ、なるほどなるほど。ライン。水入れてもチャレンジしても。水筒除草剤のこと田植え同士で、まあ、流剤でやる人でよく失敗してる人がいました田植えで、もうその人にはもう田植え同士はやめて例えば初期剤だけ、田植え同士でいって後からキランボ剤やろうよみたいな感じで、今まあ普及船団の一応指導というかそういう形で言ってるんですけども田植え同士でうまくやる肝というか失敗してるやついつもなんですか。いやもうなんかすいません、ね、薬剤に限らずもうさまざまよく失敗させてる人がいるなという印象なんですけど今ならが多いんちゃうかな思うんですけど、それ使ってるかどうか。多分2、3本にそうやね。あ、はいはい。あまり言うと私の YouTube を見た出るわここはカットで。